無限の無難霞の呼吸死の方あいつを殺すといえば水国鉢を一体どうやってわからぬ、ね、いやしかしだ逆に言えばそれだけ私が集中していたということだよし無惨様からいただいた情報ではあの耳飾りの子供も似たようタコツボ地獄俺のためにくれてありがとう金森さんそうだったね鉄井戸さんが最初に俺の刀を作ってくれた心臓の病気で死んでしまった鉄井戸さんごめん心配かけたなだけど俺は五のあうんの海そうかな随分感覚が鈍いみたいだね何百年も生きてるからだよ次は切るからお前のくだらない壺遊びにいつも俺には余裕がだけどな鬼一郎無限の力を出せる選ばれた人間なんだ。